新型コロナウイルスワクチン横手市での接種の流れをお知らせします。予約した時間に接種場所へ到着したら、まずは体温測定と消毒を行います。受付で接種券と予診票、本人確認ができるものを渡します。本人確認が済んだら予診票確認へ進みます。予診票確認では予診票に記入漏れがないか確認します。また非接触型の体温計で再度体温測定をします。確認が終わりましたら予診ブースに進みます。予診ブースでは医師が予診票を確認し、接種が可能かどうか判断をします。過去にアナフィラキシーを含む重いアレルギー症状を起こしたことがある方などは、必ず医師に伝えてください。スムーズな接種のため、新型コロナワクチン接種以外の健康相談などはお控えください。接種可能と判断されたら、接種ブースへ移動します。看護師へ予診票を渡します。接種は肩付近への筋肉注射となりますので、肩を出しやすい服装でお越しいただくと、スムーズに接種を行うことができます。接種後は看護師の指示に従い、接種済証交付ブースへお進みください。接種済証交付ブースへ、接種券と予診票の入ったファイルを渡します。その後、担当者の指示に従い、経過観察ブースにある椅子へ座ってください。ここで15分以上安静に座っていただき、アナフィラキシーなどすぐに現れる可能性のある症状について状態を確認します。過去に重いアレルギー症状を起こしたことがある方は30分以上安静に座っていただきます。時間になりましたら担当者がお呼びしますので、もう一度接種済証交付ブースへ行きましょう。横手市での接種に関するお問い合わせや特設会場での集団接種の予約については、横手市ワクチン接種コールセンター、電話 0120-088-970 へお問い合わせください。毎日午前9時から午後6時までお問い合わせができます。